俺は騒がしいオフィスの中で黙々と段ボールに荷物を詰めている。そんな俺の姿をニヤニヤと御曹司の冴島が見ている。元はといえばあいつのミスなのに。それをなすりつけられて、俺は左遷が決定した。周りの人全員があいつに原因があると知っているが、手出しはできない。取引先への見せしめ左遷。そんな悔しいことがあってたまるかよ。苛立ちを何とか抑えながらも、鼻の奥がツンと痛む。俺はこの会社に入った時、誰よりも早く偉くなろうと思った。たとえサービス残業になっても、上司に気に入られるために懸命に仕事をこなし、プロジェクトだって率先して受け持った。あんなによくしてくれていた上司も、今や腫れ物を扱う素振りを見せてくる。仕方がないよな。俺の味方だとわかれば、あの御曹司に何をされるかわからないから。退職することだって考えた。だけどこのご時世だ。下手に仕事を辞めて次が見つからなかったらなんて考えると辞表は出せなかった。左遷先はど田舎だった。電車は1時間に数本しかないし、周りは田んぼだらけ。生まれながらに都会でしか暮らしたことのなかった俺は、そのギャップにうんざりした。コンビニないじゃん。昼間にお腹が空いたので、近所のコンビニで弁当を買おうとしたのだが、見当たらなかった。携帯電話で調べてみると、車で20分なんてふざけた表示。マジかよ。車なんて持っているわけもなく、タクシーだってそうそう通らない。電車はおよそ1時間後だし、バスなんて3時間後だ。俺は深いため息をつきながら、道路の端に座り、のどかな田んぼを眺めた。仕事は夜遅くまで続いているので、外食ばかりだった。見渡す限り飲食店はなさそうだ。もしかしてこれからは自炊もしなければならないのか？無理に決まっているだろう。俺は頭を抱えた。何が無理だって若いの。後ろから声をかけられ振り向くと、泥に濡れた初老の男性が立っていた。この畑の持ち主だろうか。いや別に、この辺では見かけない人だな。あ、もしかして君が噂の左遷くんか？男性は腹を抱えて笑った。俺はいきなりのことで眉間にシワを寄せながら腹渡が煮えくり返り始めた。左遷って失礼な。って個人情報ですけど。男性は俺の隣に座ると、おにぎりとウインナーなどが入ったおかずのタッパーを出してきた。一緒に食べるか、若いの。背に腹は変えられない。おにぎりを目の前に出された瞬間、ぐーっとお腹が鳴ってしまった。彼の名は奥田さん。話を聞けば、田舎というのは狭い世界なので、すぐに噂は回る。俺の噂は、先日寿退社した女性役員の後釜の話になり、わざわざ都会から来るということは左遷されたに違いないと持ちきりだったそうだ。恵子ちゃんは優しかったよ。どんな手続きも熱心に教えてくれてね。お役所ってのは頭が固い人が多いけど、恵子ちゃんは違った。あんたの上司にあたる人は最低だけどね。最低って？俺たちみたいな百姓をバカにしてんだよ。お役所様の方が偉いってね。俺は背筋がゾクゾクとした。あの御曹司から逃げられたことが唯一の救いだったのに、
次は最低な上司の登場。さあ、俺は仕事に戻るよ。あんた来週からだろ。頑張れよ。奥田さんはその場にタッパーを置いて畑に降りて行ってしまった。これ、洗って返しますから。大声で叫ぶと、奥田さんは、あーと返事をした。奥田さんの言う通り、上司は最低だった。三島さんは俺が出社するなり、左遷くんとニヤニヤしながら近づいてきて、どれだけ無能か楽しみにしてるよ、なんて言いながら肩を叩いてきた。プライドはズタボロだった。どうして俺はここまでの不運に見舞われなくてはならないのか。やたらと仕事を振ってくる三島さんの相手をしながら、一日が終わる頃にはどっと疲れが体を襲った。年上のくせに本当に仕事できないんだなぁ、と嘲笑う三島さんの顔が頭に浮かぶと怒りで震える。仕事ができないも何も、今日配属されたばかりで勝手がわからないから当たり前のことなのに。家に帰ると買い込んでいた冷凍食品をレンジで温めた。コンビニがあれば温める手間なく食事にありつけるのに。スナックでも何でもいい。飲み屋もあれば鬱憤を晴らすことだってできるのに。ここには娯楽がない。もっともスナックがあったとて地域密着すぎて下手な話はできないか。缶ビールが喉を潤す。許せない。飲み干した缶を手で握りつぶした。早く仕事を覚えてギャフンと言わせてやるからな。それからは三島さんに対する闘志だけが俺の仕事のモチベーションとなった。なるべく仕事を早くさばくと、三島さんは肩眉を上げてぎこちなく笑った。左遷くん、次はこれね。当の本人は窓口に人が来る以外はスマホゲームに熱中している。ああ、誰かにこのことを報告してやろうか、なんて考えたりもするが、今ここでことを荒げたら、またしてもどこかに飛ばされる可能性もある。しばらくはおとなしくするのが身のためだと背中を丸めた。仕事にもだいぶ慣れてきたある日のこと。この日はせっかくの休日だというのに大雨が降っていた。どこに出かけられるわけでもなく、だらだらとテレビを見て過ごしていたので、体力が有り余り、なかなか寝つくことができない。こんな時、趣味の一つでもあれば。ベッドの上で大の字になり、ただ呆然とテレビを眺める。すると、インターホンが鳴った。俺の家に訪ねてくる人なんていないし、深夜1時を回っている。隣と間違えたのだろうか。とりあえず無視をすると、もう一度鳴った。暇つぶしに出てみるか。と重たい腰を上げて玄関を開けると、そこにはずぶ濡れの女性が立っていた。日高さん、突然ごめんなさい。彼女はうつむきながら弱々しく告げた。俺、日高じゃないですけど。え？泣きそうな瞳で彼女は俺を見上げた。ごめんなさい。俺の顔を確認するなり、赤面して走り去ろうときびすを返した。待って。俺はその彼女の腕をつかんだ。どうしてそんな行動に出たのか自分でもわからないが、夜も深く、こんな大雨の中、女性一人を返すわけにもいかなかった。とはいえ、俺も一人の男だ。こんな深夜に女性を招き入れて間違いでも起きてしまったら、それは俺の理性にかかっているのだが、まずはずぶ濡れの彼女にタオルを手渡し、そして自分のスウェットを貸した。
でも、別に俺覗いたりしないんで、内心これからどうすればいいかわからなかった。見知らぬこの女性がつつもたせだったりしたら、そんな不安さえよぎった。あいにくベッドは一つしかない。客用布団もあるわけでもなく、俺は床で寝るとしても、初対面の二人が一緒に夜を過ごすわけにもいかないだろう。俺は一筋の希望を持ってあるところに電話をかけた。知らない女が家にいる？ゆうくん、それは危ないよ。警察に連絡しなさい。奥田さんは不安そうな声で俺をなだめた。でも訳がありそうなんです。だから奥田さん、今晩彼女を泊めてくれませんか？大家さんに車を借りて送りますから。こんな深夜に迷惑がかかるというのは100も承知だったし、なぜ彼女にここまでするのか、自分でも未だに理解ができない。だけど、彼女を警察に渡したら、なんだか後悔してしまいそうだった。彼女がお風呂から上がってきた頃、大家さんに車の鍵を借りることができた。これから俺の信頼する人の家に連れて行きます。そこは俺がこの町に来て初めてよくしてくれたご夫婦です。怖い人ではないから安心して。でも、濡れた髪の毛の間から彼女の寂しそうな瞳が覗いた。誰も理由は聞かないから、君だって俺みたいな一人暮らしの男のところに泊まるより、女性がいる方が安心だろ？こくりと女性はうなずいた。あの家、元彼の家だったんです。ずいぶんと前に別れたんですけど、私転職に失敗して、もう死んじゃおうかなって思っていたんです。それで、最後の最後に彼に会いたいって、バカですよね。別れる時に連絡先のすべてを消させたのは私だったのに。本当に行くか悩んで、こんな深夜に、挙句の果てに元彼は引っ越していて、バカな女ですよね。北島さんは車の窓から外を眺めている。ちょうど雨も止み始めていて、明日は晴れるといいな、なんて思っていた矢先のことだった。ごめんなさい。こんな見知らぬ女に優しくしてくれて。俺は何も答えられなかった。彼女の苦しみはどこか左遷された自分にも似ていて、うまく言葉で返せなくなっていたから。彼女の話し方はどうしてか自分の苦しみを引き出す。どうして泣いているんですか？ごめんなさい。やっぱり迷惑でしたよね。いや、なんか、俺も最近仕事でごたついていて、左遷宣告をされてから初めて涙があふれた。君の話を聞いていると、悔しさとか悲しみがどんどんとあふれ出てきて、蓋をしていた感情があふれ出る。境遇は違っても、私たちどこか似た者同士なのかもしれませんね。奥田さんの家に着くと、奥さんが出てきて、北島さんを家の中に招き入れた。ゆうくん、明日この子のこと迎えに来るだろ？考えてもいなかった。そうか、泊めてもらうことしか考えておらず、翌日のことは何も想定していなかった。というか、なんだ？明日も仕事休みだろ？どうせなら君も泊まっていけよ。と肩を抱き寄せる奥田さんはお酒臭かった。彼女の宿泊料きっちりと支払ってもらうよ。不敵な笑みを浮かべる奥田さん。今夜は絶対に眠れないと悟った。それでも仕方ない。深夜に見知らぬ女性を連れて押しかけてきたのだから、今夜くらいは。翌朝彼女が目を覚まして居間にやってきたのだが、俺はひどい二日酔いだった。
ごめん、お水もらってきてくれないかな。起き上がるので精一杯だった。奥田さんはというと、お腹を出していびきをかいている。北島さんがお水を持ってきてくれると、一気に飲み干した。昼ごろに駅まで送るよ。いえ、だいぶこの辺のことは分かっているつもりですから、自分で。日の下で見る彼女は、とても色が白く華奢だった。こんな体で雨に打たれただなんて、風邪をひかなくてよかった。甘えたいときは甘えたらいい。奥田さんはすでに起きていたらしく、横たわったまま彼女に言葉をかけた。ゆうくんはとてもいい子だからね。取って食ったりはしないさ。奥田さん。俺は奥田さんの足を軽く叩いた。まあどうせ今日は休みで暇だからさ、送らせてよ。彼女は柔らかい笑顔で微笑んだ。それから俺はしばらくの間、奥田さんと居間でゴロゴロしていたのだが、朝食作りも洗濯物を干すのにも北島さんは率先して手伝っていた。なあ、ゆうくん、あの子を見ているとまるで君の奥さんみたいだな。里帰りしてきたみたいな。何を言ってるんですか。俺は呆れて笑った。だけど視線の先にいる彼女を見ているとまんざらでもない気がして、昨日会ったばかりで素性なんて知らないのに、それでもなぜか俺の未来にいてくれるような気がしてならなかった。そして彼女を近くの駅まで送り届けたとき、俺は意を決した。ねえ、連絡先教えてよ。すると彼女は意地悪げに笑った。いいですけど、こんなど田舎ですから、いつもお迎えに来てくれますか？俺は大きくうなずいた。これが俺と今の奥さんとの出会い。傷ついた二人が惹かれ合った運命の日。俺たちは手を取り合って一緒に歩むことを決めた。上司の三島さんは相変わらずうざい。しかし北島さんが、ああいう人ほど威張っていないとやっていられないのよ。弱い犬ほどよく吠えるってね。威勢が良くて可愛いじゃない。というので、それ以来何か突っかかってきてもチワワくらいの小型犬程度にしか思わなくなってきた。彼女はそういった面でも俺のメンタルをいい方向に持っていってくれる。彼女がここに来てからは奥田さん家の畑も手伝うようになった。家族ぐるみの付き合い。田舎はいびられることがあると聞くが、俺の置かれた環境はとても恵まれていた。むしろ左遷されてよかったとさえ思っているので、このことをあの御曹司が知ったら、悔しくてそっとしてしまうかもしれない。ゆうさん、お帰りなさい。妻は毎日採れたての野菜で作った料理を振る舞ってくれる。それを食べると、一日の疲れがどこかに吹き飛んで、明日も頑張ろうって思えるのだ。はじめはこんな田舎では暮らしていけないと思ってはいたが、住めば都というのは本当のことだった。時々都会に戻りたくなる時はあっても、俺はここでの生活がとても楽しくて大好きになっている。あの騒がしい町にはもう戻らないと思う。間違いなく第二の故郷を俺は見つけることができたから。